さあ今日も、ゆるーくサッカーのお話ししていきたいと思います。本日来ていただいたゲストの方はこちらです。どうぞ。あなたのハートにハットトリック。どうもトンくんです。そう、なんかあの影山ちゃんのなんだっけ、あなたのハートにゲーゲープレスを寄せてますね。寄せてるって感じですか。ちょっと無意識に意識してました。あ、無意識に意識して、あ、ちょっと 思ってはなかったけどっていう感じ。思ってなかったですけど、うん、なんか確かに言われてみればそうだなって思いました今。いやでもゲーゲンプレスめっちゃいいですよね。自己紹介というかめちゃくちゃサッカー好きにはグッとくるような、グッときますよね。ちょ、桜、うん、ちょ、トンくんさ、桜子にもちょっと考えてくれ。あなたのハートにハットトリックじゃなくてさ、桜子用のやつ、なんかぜひサッカー用語を絡めたやつで欲しいなって思うんですけど。そう、ね、そう、ゲーゲンプレス、あ、ぜひちょっと考えていただいて、そう、次回使うように。OK です、任せてください。ゲーゲンプレスはめちゃめちゃちょうどいいよ、ね、いやー、ほんとちょうどいい、あれは。いや、こいつサッカー知ってるなっていうような。なるよね、なるよね、うん、うん。しかもそこでゲーゲンプレスっていうね。ねー、そう、うん、いい単語だし、サッカー好きじゃないと知らないし、うん、みたいな。で、知ってる人は伝わるから嬉しいし、みたいな、うん、もうほんといいことしかない、ちょうどいい単語。そうね、うん、めちゃくちゃいいと思う。でも影山ちゃんサッカー好きだったらみんな知ってるような、うん、もう人になりましたもんね。もうね、今やね、うん、海外も J リーグも絡んでますし、あのダゾーンさんで番組たくさんね出られてますから、知らない人いないって感じですよね。うん、うん、最高ですもんね。うちのコンビは最高ですよ。いや、いいですよね、なんか兄弟みたいな感じで、なんかね、兄弟姉妹みたいな感じで、美しい兄弟な感じしていいですよね。うん、いや、羨ましい。桜子も VTuber のあの位置に行きたいなって思ってます。じゃあちょっと自己紹介から入りましょう。じゃあちょっとね、考えないといけないですね。ちょっと任せてください。ちょっと候補出しておきます。はい、じゃあまた次の収録までにお願いします。ありがとうございます。任せてください。じゃあ今日お話ししていきたいことなんですけれども、まあ最近といいますか数日前の話なんですが、三笘薫選手のハットトリック見ましたか、トン君？いや、見ましたよ。見ました。試合は見てない。ハットトリック試合全体じゃないけど、ハイライトとして見ました。そう、桜子もそうなんですよ。なんか朝起きたらハットトリックしたでみたいな記事になってて、ってなって、朝じゃないのかな、深夜起きてる時にニュース飛び込んできたのかな、なんか感じですけど、いや、すごいなと思って。そうですね、ね、後半から入って45分間で3点決めるとか。確か後半の途中出場じゃなかったでしたっけ、それぐらいで。頭でもないのか。うん、確かそうだったと思うんで。すごいですね。じゃあもうほんと40分弱で3点決めてる。いや、ほんとっすよ。コスパ良すぎですよね。ほんとに。しかもだ、確か1人退場者が出てる中でなんで。そうなんだ。え、どっちに、うん、その、だからその三笘選手のチームに退場者がいる中で。すごいですね。この1点確かビハインドだったんで。そうそうそう、 1-0 で入れられてるんだよね、うん、で1点返して、で仲間がもう1点入れて同点になった後に逆転弾決めてみたいな感じですね、うん、いやすごかったな、あれは。本当にすごいよね、うん、あ、0-2ってなってるわ。 0-2 だったみたい。そうなんだ。0-2前半戦 0-2 だったみたい。ちょっと今そのハイライトというか三笘選手3点決めるシーンの動画を用意しましたので、我々一緒に見てみようかなと思うんですが。そうですね、はい、じゃあちょっと同時に再生しますか。 OK です、任せてください、はい、ご準備大丈夫ですか。はい、 OK です。はい、じゃあ皆さんもね、ちょっと検索していただいたら見れるかなと思いますので、見ていただいて、すごいなって一緒に感じていただけたらなと思います。はい、それでは三笘選手のハットトリック動画、3-2-1スタート。2-0なんだよね、後半の53分のところかな。いやー、でもやっぱり触り方がちょっと、おー、もう1点目か、これで。え、ほんと、え、ちょっと、マジで、あ、ずれてる、あ、なんかずれてる、マジで。あ、見ました、あ、1点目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 、OKOK、ちょっとじゃあ、ずらそうかな。いや、その川崎にいた時からこの、なんだろうな、運びというか
このエリアでの三笘選手の無双感っていうのは見てましたけども、やっぱなんかこうタッチの仕方がすごくネイマールに似てるとか言われるけど、確かに似てるなっていう感じがする。うん、いや、 やっぱなんか独特なタッチでなんかこう足を出せないような動き方するし、なんかこうネイマールみたいにこの今とか自分映ってるところだと、もうかわし方がちょっとワンテンポ相手を遅らせるようなタッチの仕方がね、なんかこれが三笘選手のなんかドリブルだなって感じしますね。独特のタイミングですよね。うん、さあ1点返し1対2になっております。64分、どこで決めるんだろうな。いや俺まだ1回しか見てないんで、結構いや、あ、桜子もそう、うん、で1回見てわーってなったけど、これでね、66分のところで2対2についてるんですね。2対2ですね。いやでも残り70分ぐらい、うん、70分ぐらいだもんな。でここであと2点決めるわけですよ。70分もないんだ。30分かな。そっかそっか。いや本当自信持ってプレイしてますよね。そうね、うん、でなんかあんまりここあんまり三笘選手チェックしてないんで分かんないですけど、あんまり出場機会得られてない感じじゃないですか、なんか今のところね。うん、でこれを機にねちょっ と、 いやこの活躍はね、逆に出さなかったらサポーター怒っちゃうぐらい、なんで三笘出さないんだってなっちゃうぐらいの貢献度ですよ ね、 ね、うん、もう本当まさしく救世主の活躍なんで、なんかやっぱり J リーグで活躍してる選手とかは、まあ、そのチームが良かった周りの選手が良かったんじゃないかなとか、 J だったら通用するけどって言われて海外にね行った後心配されますけど、これ見てるとねもう、そうね、うん、さあ2点目決めて75分、ね、うん、いやもう冷静ですよね。いや本当にスピードも申し分ない。いやだからなんかこう選手によってはやっぱ真ん中でプレーする人とサイドでプレーする人で安心する場所が違うじゃないですか。例えばサイドの選手って明らかにサイド片方のなんか左後ろがもうラインなのに安心してプレーできる。自分とかもサイドの選手だったんで、どちらかといえば真ん中でプレーするよりもサイドでプレーする方が安心できるんですよね。あ、そうなんだ。うん、おでこれで3点目か。いや3点目が一番好きですね。まあまあ、ね、もう完全にドリブル突破してもうこれでもうねとどめを刺すようなシュートなんで、いやこれ監督も喜ぶわな。膝ついちゃうね。ね、いやうまいわ。素晴らしい。こう、うんうん、こういうタイプのドリブルする選手はなんかあんま日本人っぽくないですよね。あ、そうなんですね。なんかそんな感じするなと思いますけど、なんかこういうドリブルでこうがっつり抜いていくような選手ってあんまり日本でいるイメージ、まあ、海外で活躍する中ではいるイメージなかったんで、いやなんかこう新しいなんかこうドリブルするタイプの日本人が出てきて個人的には嬉しいですけど。あ、そうなんだ。あ、うん、ああいうドリブルヌルヌルするドリブルする人いなかったですか。あんまりもうなんか直線的 な、 かなんか スピード上げますとか、なんかなんかこ う、 うスピードでガッと抜くっていうよりは、うん、なんかこう三笘選手ってしっかりこうなんか緩急をつけたドリブルで抜くっていう。そうだよね、本当緩急だよね、うん、その緩くなった瞬間が効いてるみたいな、うん、そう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 、うんうん、なんかこう浅野選手とかってこうガッツリスピードで抜いたりとか、スピードだよね。香川さんとかはどちらかといえば抜くというよりはかわすに近いような。かわすか、確かに確かに、その、うん、なんだろう、人がいないとこついてこれないところに向かうみたいな。どちらかといえばその伊藤選手とかも、うん、まあ、こうスピードで抜くような選手だと思うんで。スピードだよね、うん、こういう中でやっぱ三笘選手ってなんかこう日本人っぽくないこうボールタッチというか、あ、そうっていうのがあるなって自分は思う、うん、なるほどね、うん、じゃあもう本当海外行った方が余計に活躍できる。そうね、うん、もしかしたら海外の方がこう合ってるのかな、合ってるのかもしれない。なるほどね、うん、
いやいいですね本当このね3ゴールねめちゃめちゃ素敵だなと思って。そうね、うん、あんま日本でその日本人がその海外でハットトリックすることってあんまないんで。ないよねハットトリックは、ね、うん。ベルギーリーグとはいえやっぱこの3ゴールっていうのはすごいなって自分は思いましたね、うん、でどこのリーグでもハットトリックはすごいもんね、うんうん、4大リーグじゃないとはいえ、うん、やっぱこのやっぱハットトリックを決める選手がいるっていうのはなんかこうなんすかね、うん、すごいなって思いますね、うん、やっぱ日本人選手でハットトリックって J リーグでもなかなかないと思うんですよ。なかなかない生きててもハットトリックなんてそんなないよね。わかんないけど、もうロナウドでもない限りハットトリックしないんであんな頻繁に。なんでやっぱ日本人選手がハットトリックするっていうのはやっぱりその得点能力っていうのが高いなっていうのがこう感じるんで、やっぱサイドの選手とはいえ三笘選手今後期待したいなって思いますね。はいそうですね。で左サイドにねあれだけ活躍してくれたら日本のね2列目左サイドって誰するみたいなところまだあの競い合ってるところではありますので、三笘選手ポンって入ってこれそうな気もねしなくもないって感じですよね。はい、いや思うな。もっとねこう競争力高くすればもっと日本のレベルも高くなると思うんで、うんうん、多分今だと南野さんかな左って南野原口元気とかかな、うんうん、三好浩二、ね、はい、またそのドリブルがこの持ち味っていう三笘選手が入ってくるとまたこう戦い方も違ってくるだろうし、確かに、うん、ぜひねこう南野選手をこう、はい、まあ言い方悪いかもしれないけど蹴落とすように。まあそうですね、お互いに切磋琢磨してライバルとして向上していっていただきたいですよね、うんうん、うん、思うな。はい、こんな感じで、今日は三笘選手のハットトリックの動画を一緒に見てまいりました。